体の疲れが取れない、ストレスが解消されないということで、気持ちや体の抵抗力っていうのが弱まります。2つ目が自律神経の乱れっていうところですね。寝れないってことは、自律神経のうち覚醒とか興奮を司る交感神経っていうのが優位になってるんですけれども、それはすなわちリラックスする神経である副交感っていうのが下がってるってことですから、その乱れによってうつ病になりやすくなります。3つ目はホルモンバランスっていうのも変わってきます。ストレスがかかってる状態ってなると、ストレスホルモンって呼ばれるコルチゾールっていうものが分泌されるんです。